完全に二次燃焼してます。煙やっぱもう出てないです。これ欲しい。買えよ。やべえ、これ欲しい。煙出ないの最高だよこれ。火力強いし、うん、やばい、貯金しよう。素晴らしいよこれ。素晴らしいでしょ。うん。なんでこう次から次へと見つけてくるかなこういうの。